こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。とうとう、XF-1 プロトタイプエンジンの存在が世界にバレてしまいました。とはいえバレていましたね。今回は、XF-1 プロトタイプの話をしていきますね。長年の悲願だった純国産ジェットエンジン XF9-1IHI 社製が完成しました。カタログが示しているスペックはかなり高い推力を示しています。このエンジンが次期 F3 戦闘機に採用されるかどうかもまだ不明ですが、ある国が非常に気にかけているらしいという噂が入ってきました。2018年、平成30年、F3 ステルス戦闘機計画が閣議決定され、予算化までこぎつけました。試験ですが、早いというより、むしろ遅かったという感じがしています。これからの第6世代戦闘機は、様々な形があるようですが、現在活躍している F-35 戦闘機以上、はるかに優れた性能と戦闘機には、もはや必須条件の、ステルス性の双方を兼ね備えたものでなければ、意味がないでしょう。この新型は、双発エンジンになるでしょう。双発エンジンというのは、左右の主翼に、エンジンを1機ずつ設置したものです。現在の F-35 戦闘機は、片方に1機乗せた単発エンジンです。この双発エンジンも2タイプは製造しておくと、将来的には護衛艦、出雲や加賀の甲板上での運用も可能になると思われます。と言っても、どこまで計画が進むかは、まだまだわかりません。ここに来て、今更、F-22 戦闘機に、ハイクオリティなどは不要です。目指すのは、最新鋭のその先を目標にして開発されることになります。いよいよ、日本悲願の国産戦闘機の登場になるのでしょうか。この F-3 戦闘機計画には、エンジン部分が非常に重要ポイントとなります。ここの選択を間違うだけで、日本の損失は計り知れないものとなり、ひいては周辺国への防衛力が低下することにつながります。しかし、さすがは日本です。高性能なジェットエンジンを開発しています。これは自画自賛になりますね。では、そのエンジンについて紹介していきましょう。2018年6月、日本の航空軍事市場においてエポックメイキングとも言える出来事がありました。プロトタイプの1機だけですが、ジェットエンジンが開発メーカーの IHI 社から防衛装備庁に納入されたのです。これは話題となりました。このジェットエンジンが XF9-1 と呼ばれる航空機、戦闘機用のエンジンです。しかも、現在の国際的スタンダードで比較しても、他国製品に全く引けを取らない、高い性能を持った画期的なエンジンと言えましょう。今回、防衛装備庁に納入された XF9-1 エンジンは、アフターバーナーを使用した場合の推力は、
15トン超えです。F-22 ラプター戦闘機の F-119 エンジンが同じ状況では 15.9 キロですから、これは全然遜色のない数値と言えるでしょう。ちなみに F-35 ライトニング2戦闘機ですが、F-135 エンジンのアフターバーナー使用時の推力は 19.5 トンとなっています。数字を見れば XF-9 の1エンジンのそれを上回ってはいますが、これはプロトタイプですから、どう考えると今後の性能向上も十分期待できると思われます。アフターバーナーについて説明しますね。エンジンから排気ガスが放出されますが、これに直接燃料を噴霧してもっと燃焼させることによって推進力を高めるシステムのことです。 XF-9 の1エンジンの場合はアフターバーナーがなくても11トンの推力が記録されました。XF-9 の1エンジンが注目を集めた理由ですが、従来はこのような1000級の性能を獲得するのは難しかった国産エンジンの分野において、世界に通用する性能を実証できたということが原因と推測されます。実は、現在収益中の航空自衛隊 F-2 戦闘機を国内ではなく、アメリカ製の F-16 戦闘機を土台にして開発すると決定したときに、その大きな理由の一つが戦闘機に搭載するエンジンを自国で開発ができないためということを考えると、まさしく快挙と言えるでしょう。ざっくり言うと、戦闘機の重要部分であるエンジンが日本で作れないから、戦闘機自体をアメリカ製の真似をして作らざるを得なかったということだと思われます。実は当時も日本独自で戦闘機開発を目指そうという意見がありました。しかし政治的な思惑やこうした機関部分を国内で製造するのが困難だったという現実に鑑みれば諦めざるを得ませんでした。こうした過去を考えると今度こそいよいよ国産化エンジンに目処がついた状況になったということで悲願達成という言葉もあながちオーバーではないでしょう。くしくも F-2 戦闘機の後継機である F-3 戦闘機はアメリカとの共同開発と言われていますが、XF-9 の1エンジンが完成したことによって、日本が新しい選択肢を得られたことに間違いはないでしょう。XF-9 の1エンジンは、現在の戦闘機用エンジンに求められる必須条件である。小型、軽量という要素をクリアしていますし、それに加えて15トン以上もの推力確保に成功していることが素晴らしいと言えるでしょう。具体的な各部分のデータを紹介しましょう。前述の F-22 ラプター戦闘機 F-119 エンジンは全長 5.16M、直径 1.168M ですが、
XF9 の1エンジンは、全長 4.8M、直径 1M ですから、コンパクトサイズに、出来上がったと言えるでしょう。戦闘機の推力だけを強めるためのエンジンを製造するのなら、多少サイズを大きくすれば、比較に簡単に可能と思われますが、XF9 の1エンジンのように、これほど小型で、かつ強力なエンジンになったというのは最大のメリットでしょう。というのは、現在の戦闘機の必須要素と考えられているのが機関部のダウンサイズ小型化です。これはステルス性能をアップさせるためでもあり、同時に兵装を機体内への収める場合の積載量を増やすことも可能にさせるメリットがあります。もちろん、ステルス戦闘機を日本で独自に開発するということになれば、このような兵装収容用のウェポンベイ、爆弾装の技術的ノウハウなど、様々な課題が発生してくるでしょう。しかし、最大の関門ともいえるエンジンの小型化がクリアされているので、何とも心強いと言われています。その他の出来事として、2019年6月の航空見本市において、F9 の1エンジンの推力変更ノズルが開発中であることが公表されました。これにより、実用化に向けた準備が、着々と進行中であることが世界に強く印象づけることになったようです。ちなみに推力変更ノズルというのはジェットエンジンの排気の方向を変化させることによって進む方向を調節する装置のことです。 XF9 の1エンジンの場合はノズル式の同装置によって最大20度の角度内で機体のコントロールができると言われています。開発は進む XF9 の1エンジンですが、次期 F3 戦闘機自体の着地点が未だに決定していない状況です。このままではせっかくのプロトタイプエンジンが活用できないのではないかという最悪のシナリオも予想されているそうです。しかし、ここで注目すべきニュースがあるのです。この XF9 の1エンジンに関して、当事国である日本よりもある意味で気にかけている国があるらしいということです。次期 F3 戦闘機が気にかかって仕方ないのか、折に触れてニュースで取り上げている国がありのです。しかも、その取り上げ方といったら、未だ何も決まっていない。要するに、五輪夢中状態のこの計画を、自国の安全保障が脅かされると、強行状態もどきの論調なのです。このヒステリーじみた国こそ、お隣の韓国です。お互いに日本が仮想敵国と考えているだろう。中国ならわかりますが、韓国はアメリカの同盟国という同じ立場です。なのに日本の F3 戦闘機開発についてはまるで明日にでも日本に攻撃されると言わんばかりの警鐘を鳴らしています。決定にはまだまだ時間がかかりそうな次期 F3 戦闘機計画に、そこまで注目されると、日本の技術を過大評価されているようで、嬉しいような、呆れるような入り混じった思いになるのですが、ここまで一方的に日本を仮想敵国だと思い込む韓国の姿勢には、悲しさを通り越して、
呆れるばかりです。韓国は、原潜や航空母艦を所持したいようですが、この国の軍備はどこを目指しているのか、他国のことですが、韓国の迷走はまだまだ続きそうに思われます。こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。奄美大島海峡を中国原子力潜水艦が通過後、太平洋へと向かった2020年6月のことだ。海上自衛隊からは、B1 哨戒機、護衛艦加賀が、すぐさま現地へと向かい、対応任務に当たった。日本では、中国の潜水艦はデータ取りできており、今回は逆に日本の、潜水艦への対応力を試しているようだ。そこまで日本を、甘く見ない方がいいだろう。なぜなら、さらなる次期潜水艦の開発が進んでいく。では、そう、流型潜水艦の次は、どんな潜水艦か見ていこう。軍事技術には、様々な新機軸が投入されそれが定着することもあれば、一定の条件を満たすものへの導入に止まる場合も多いが、そうした技術の潜水艦の代表例がポンプジェット式推進だろう。潜水艦におけるポンプジェット推進は、アメリカやイギリス、フランス、そして、ロシアと中国などのほぼ一部の原子力推進型の潜水艦への限定的な導入に止まっている推進方式となっている。この最も先進的に思えるポンプジェット式推進が一部の潜水艦のみに採用されるに止まっている最大の理由は最大でおよそ30ノット以上の高速でなければ、従来のスクリュープロペラに効率で劣るためだ。アメリカ海軍が当時のソ連をあらゆる面で凌駕するために、惜しみなく、コストと技術を投入したシーウルフ級潜水艦には、ポンプジェット推進方式が採用されているが、水中最大速度は35ノット以上とも言われている。これに比して、海上自衛隊の潜水艦は、もちろん通常動力型であり、最新鋭の、そう、流型、闘竜などでの水中最大速力は20ノット以上と、低速であるため、ポンプジェット推進は採用されていない。海上自衛隊の装備品としては、潜水艦の兵装ではあるが、最大速力40ノット以上を誇る97式魚雷や89式魚雷にはポンプジェット推進が用いられており、
その速度での優位性を取り入れたものとなっている。ポンプジェット推進は、推進する本体が周囲の水を取り込んで、それを勢いよく噴出することで高い推進力を得る技術であり、潜水艦以外でも高速な水上艦艇に採用され、レジャー用では水上バイクなどに用いられている。前述したように、およそ30ノットを超える速力以下ではエネルギー伝達効率が既存のスクリュープロペラ方式に劣るほか、機構が複雑な上、それゆえに高価になりがちな特性が採用される艦艇の種類を限定しているんだろう。反面、ポンプジェット推進のメリットとしては、高速を実現できることに加え、噴出する水の向きを調節し、進行方向を変える特性上から舵が不要となり、かつまた、水深の浅い状況下でも航行させられる点が挙げられる。ただし、これらのメリットのうち、ポンプジェット推進を採用している潜水艦が目的としている部分は、やはり水中航行時の速度にあると考えられ、それ以外は副次的な特徴に過ぎないと言えるだろう。ちなみに、通常動力型潜水艦において、2020年現在において、最新の仕様となっているのは、X 字型の舵と1枚のスクリュープロペラであり、そう、流型も、ここの構成を採用している。X 字型の舵は、それまでの十字型の舵を進化させた機構で、十字舵の場合、4枚が、それぞれ、上下左右の向きを担っていたものを、仮に、どれか1枚が破損したとしても、他の3枚でカバーできるように、改良されたものだ。加えて、十字舵の場合には、海底への接触で舵を破損することのないように、舵自体が船体を超える長さにはできないが、これを X 字にすることで、長さ、表面積とも拡大することができるため、運動性能が向上している。これは、具体的には、十字舵の親潮型潜水艦と比べ、X 字舵の、そう、流型は、約3割の旋回性能の向上を実現、浮上に要する時間も、短くすることに成功しているとされ、より機敏な動きが、可能となっている。また、かつての潜水艦は、スクリュープロペラが2機だったものが、近年では、1機となり、それに伴い、スクリュープロペラの羽の枚数自体も3から4枚が、5から7枚へと増加する傾向が見られている。これにより、スクリュープロペラの羽の形状も、3から4枚の頃の全体に幅が、広面積なデザインから5から7枚では L 字型に尖ったような形状に変更され、潜水艦で重視される静粛性の向上が図られた形状となっている。身近な存在では、現在の家庭用の扇風機などでも5から7枚の羽を持ち、その形状は L 字型をしており、これも稼働時の風切り音を抑えて、静粛性を高めるという潜水艦と同様の効果を狙ったものと言えそうだ。海上自衛隊では、
現在の最新鋭艦の双竜型に続く3000トン級の潜水艦も建造を開始しているが、こちらも双竜型の能力をさらに高めたその延長線上にある仕様と目され、新機軸は少ないように見える。すでにこの3000トン級潜水艦の次級となる艦艇の設計も開始されているようだが、いかにリチウムイオン電池がその能力を高めても現状ではポンプジェット推進を有効にできるとは考えがたいようだ。しかし電池技術の進歩以下によっては、そうした予想を覆し、ポンプジェット推進のメリットを活かせる通常動力型潜水艦が建造される可能性もゼロではないかもしれない。現在のリチウムイオン電池をしのぐ可能性のある電池としては、固体電池、空気電池、燃料電池など複数の方式のものが基礎研究の段階から実用化に向けた段階へと進化していくこともあり得るだろう。こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。日本では原子力潜水艦を建造してもいいのではないのか？そんな意見が一昔前に浮上していた。だが、この原子力を使うことをためらう野党の猛攻で実現はされていない。しかし、時を超えて今、原子力よりも強力かつ高性能の潜水艦が誕生している。通常動力型潜水艦では世界でもトップだろう。だが、このリチウムイオン電池搭載潜水艦が登場したのも、2018年を流潜水艦の進水式で明らかとなった。その時、当然、世界は度肝を抜かれることとなった。一番動揺を隠せなかったのは、総合衆だろう。また、中国や韓国も、同様に驚いたはずだ。ハイブリッド方式の潜水艦が誕生した瞬間だ。この時、豪州がなぜ後悔したのか？そう、竜型潜水艦の入札国に、日本の潜水艦が最後まで候補に上がっていた。だが、最後の最後違った方向へと向かった豪州だった。ではその時何が起きていたのか話していこう。この選考過程において一時期は日本の優位が伝えられていたこともあり、そう竜型潜水艦をベースとした日本としても初となる潜水艦の
海外輸出の可能性には賛否両論の声がささやかれていた。しかし、2016年の決定以降もフランス湾のベースであるシェフラン級原子力潜水艦そのものの建造が予定よりも遅れ、かつ日本がその間に欧流を配備したことから逆転受注の可能性も噂に上った。個人的には今更フランス湾を保護にして日本への発注のやり直しをオーストラリア政府が決断する可能性は甚だ低いと感じるが、何事にも絶対ということはないためゼロとまでは断言できない。それでもこのタイミングでもし仮に日本案に戻りたいというのであれば、2016年時点で一旦選考から外した日本案に対してその当時以上に選択すべき強固な理由がなければならないだろう。一説には2016年の日本提案は当時のディーゼル機関と鉛蓄電池とモータースターリング機関を搭載する艦だったが、最新型でリチウムイオン蓄電池となったことにその可能性を見る向きもあるようだ。しかし日本が最新式のリチウムイオン電池搭載型をオーストラリアへの輸出で提供することは現時点では考えづらく、日本の潜水艦の優位性を信じたい層からの希望的観測とも言えるものだろう。そもそもオーストラリア海軍では現行のコリンズ級潜水艦でもその大半をアメリカの兵器システムの上で運用しており、その意味から同様である日本の潜水艦をアメリカも推していたと言われる。それでもフランス湾に決定したということは日本の潜水艦では実現し得ない要素、潜水艦の機能そものもだけでなく、政治的な側面からの判断も大きく影響していると見る方が妥当だろう。このアタック級潜水艦計画が浮上してきた際に、政権の座にあった。オーストラリアのアボット首相は、潜水艦自体の兵器としての性能面に重点を置いていたとも伝えられているが、2015年9月に退陣に追い込まれた。代わって、政権の座についたターンブル首相は、そうした兵器としての潜水艦の機能面よりも経済的に悪化しているオーストラリア国内の雇用面への同計画の起用大きくせざるを得ない状況とみられる。つまり現地オーストラリアにおける完全な潜水艦建造の完結に前向きなフランスやドイツの提案の方向へ、日本の安否下げよりもより大きな比重を置く選択となったものと見られているのだ。この点、オーストラリア国内での完全な建造に対してこれまで武器輸出の実績もなく、さらにそれゆえに 100% の技術移転にも日本側が慎重な態度であったことは想像に難くない。この当たり武器輸出国として様々な経験を積み重ねてきているフランスやドイツは、採用国が要望する技術移転についても落としどころを踏まえた
ある弓狡猾な立ち回りにも長けていると思われる。加えて、ドイツも含め、日本の潜水艦提案よりもフランス提案を。オーストラリアが選択したポイントは、多用途に運用可能な潜水艦であるという点が大きかったのではないかと想像できる。これは、日本やドイツの案は、通常動力型の攻撃型潜水艦というパッケージだが、フランス案であれば、上陸用の特殊部隊員を輸送可能であり、さらに、対地攻撃用の兵装をも装備可能という多用途性を持つからだ。こうした一隻の潜水艦に多用途性を訴求する思考は、多数の潜水艦を海軍の規模的にも維持することが厳しい国において見られる特徴ともいえ、例えばインドなどでも見られている傾向だ。個人的には、兵器としての一隻の潜水艦に、あれも、これもと詰め込むのは、結果としては、どれもすべてが中途半端であり、運用目的の明確化につながらないのではと危惧するのだがどうだろうか。ここまで考えると、オーストラリアが志向する多用途潜水艦としては、韓国が建造を進めているとサムアンチャン補給潜水艦が規模や、兵装としては、最も近い存在なのではないかと、すら思えてしまう。とサムアンチャン補給潜水艦は、これまで、ドイツの潜水艦を自国内で、建造してきた韓国が、その技術移転とノウハウを使用して建造している。艦であり、攻撃型にもかかわらず、VLS を搭載する重武装で知られる。ただし、軍事的には、このトサヌアンチャン補給潜水艦の有用性には多くの疑問の声が聞かれてており、オールインワン的な潜水艦が果たして実用に応えるものかどうか、今後の収益状況が注目されるだろう。韓国は今まさにインドネシアとの航空機や潜水艦の輸出をほっこにされそうな状態でもあり、オーストラリアが望めばトサヌアンチャン補給潜水艦をベースにした安価な潜水艦を提案しかねないとも思える。